このスタジアムで決勝戦以上になっていこう。もうやるしかない。持ってるエネルギー全部だぞ。おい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 サッカー選手ってなかなかこういうシチュエーションってほんとないと思うから、今日エネルギー出さなかったら出すといけないから、今日あるエネルギー全部出してパー出して、ね、絶対勝ってもらいましょう。作ってる上で、本当に多くの人々が集まってくれたと思うので、チームのためもそうだし、スタジアムを作ってくれた方々に、感謝の気持ちを持ちながら、今日は絶対全力で勝ちに行きましょう。
このスタジアムでもう決勝戦のつもりで見てるけど、決勝戦以上にやっていこう。もうやるしかない。持ってるエネルギー全部出そう。じゃあ全員で行くぞ、全員で。まずはこのスタジアムでプレーできるってこと、まあ、秋田さんをはじめとする本当にたくさんの人が動いてくれたおかげで、こういう素晴らしいスタジアムでプレーできる。まずは感謝の気持ちを忘れずに今日プレーしよう。で、俺たち今日勝って長崎盛り上げようぜ。しゃあ一番前じゃ4番長崎いざ。Thank you.
サッカーやりたくてうずうずしましたし、本当それぞれの立場でいろいろ感じた部分もあったと思うんで、まあ次の秋田戦もすぐあると思うんで、いい準備して勝ちましょう。はい、お疲れ様でした。よーお願いします。おめでとうございます。今の気持ちを聞かせてください。コンタスセチメイトもおめでとうございます。もう一フェリーズね、もっとハードしたきにしもめとおめでとうポテンプクルービー。Feliz por ter feito o primeiro gol, mas o mais importante é a vitória e iniciar bem essa trajetória aqui, né, no novo estádio. Ah, eu acho que o gol foi um trabalho em conjunto, a gente veio trabalhando bastante formas de pressionar. Acho que o Nago também fechou muito bem, eu consegui pressionar o goleiro ali e acabou errando o passo. Feliz pela oportunidade de estar aqui, de ter feito o gol. Feliz por estar na história do clube. Go!
bonito seu cabelo, hein? Obrigado, Zé. Toda hora que você quiser. Ei, o que você caprichou nesse cabelo aí? Como eu disse, eu acho que eu tinha feito azul, né, pra homenagear o clube. Eu tô muito feliz aqui, eu muito feliz pela forma como eu tô sendo tratado aqui. Eu acho que não ficou bem claro a homenagem, né? Azul, tem muitos clubes azul. Então eu quis pôr o laranja pra ficar um pouco mais claro. 1万9000人以上が入りました。イースタのベイダーでしたが、いやもう本当に日本とは思えないような光景で、まあ、プレミアリーグに近い雰囲気と、まあ、スケールの大きさっていうのがすごい感動しましたし、まあ、1回ピッチに立ちたいっていう思いはありました。最初のサイズでドリブルで1対1を仕掛ける場面があって、その瞬間に歓声がバッと来られた中、そういう雰囲気、声援が で、勢いが出てたプレーを、押し進めてくれたというか、勢いが出てくれたので、まあ、すごい歓声っていうのは近いと思いました。ボールが切れた時に、まあ、当たり前ですけど、相手の集中も切れるところはあるし、まあ、こっちも切れてはいけない場面で、で、まず、まあ、相手が結構決まってたなっていうので、まあ、一気にスピードを上げて、で、中に相手の選手がいたので、まあ、一回つけて、で、本当に目の前に置いてもらいたかったんですけど、まあ、その意思が伝わって、 まあ、あとは、ディフェンス見ながら、あとキーパー見ながらシュート流し込めてよかったです。お疲れ様でした。ありがとうございます。ありがとうございます。どんな思いですか？やっぱりこの新スタ一発目、こうやって勝つことができて本当に良かったなというふうに思います。まあ、自分はちっちゃい頃から本当にビワーレにいて、こうやってここまで、こういうスタジアムができると思ってなかったんで、本当に、 まあ、街中にこうやってスタジアムができて、そこで本当にプレーできることが本当に幸せだったので、これからもそうですね、ピッチでしか表現できないと思うんで、そこはまあプレーで表現していけたらなというふうには思います。 まあ、自分たちもそれに向かって全力で頑張ってるので、まあ、全員でそこに向かって全力で準備していきたいなというふうに思います。